今日は2018年10月22日、3時8分ですね。今日の朝日新聞にはアメリカが中距離核全廃破棄へって書いてあるんですね。パッと読むとその中距離核兵器を全部捨てちゃうのかっていう意味に見えちゃう。だけどそうじゃないんだよね。すでに全廃するという条約をもうずいぶん昔にレーガン大統領とゴルバチョフが中距離の核ミサイルは全廃しますという、条約を結んでるんですね。1987年、もう30年前ですか。そして、核弾頭や水上弾頭を搭載する地上発射型ミサイル、で中距離っていうのは射程が500キロから5500キロとか結構遠くまで飛ぶんだけどね、を発行から3年以内に破棄して将来も保有しませんよという条約をアメリカとソ連、当時はソ連だったんですけども結んだっつんだね。ところが、トランプさんはロシアはその条約を破ってそういう兵器を開発して持ってるじゃないかっていうのが起こり始めた。それで、この条約を破棄するっていうふうに言い始めましたって話だね。だから核兵器を廃棄するんじゃなくて条約を破棄して中距離の核兵器を新たに持ちますよと言い始めちゃったという話です。まあトランプさんのやることは何が本当だか嘘だかよく分からんけどね。自分の選挙の時にロシアが自分の選挙の応援をしたんではないかという疑惑があって、ロシアと仲良し良しなんだ、あのロシアの親玉の名前今ど忘れしちゃったけども、それと仲いいような素振りも見せていて、そして今回はロシアがけしからんつって条約破棄するぞって怒って見せている。まあどこまで本当かよう分からんけどね。でそもそもですよ、もう今核兵器っていうものが存在して、それでその核兵器によって相手を脅して、そしてああ脅かされて恐れ入りましたっていうふうな時代ではなくなってきてますよね。で北朝鮮がそれを持つぞっていうふうに脅かして、で、実際に自分たちは実験やったらうまくいったんだよっつって誇示して、それで、まあ恐れ入ったっていう形で結局アメリカのトランプさんと金正恩さんが会談をやって、うまくいくのかいかないのか、まあお互いに、ロケットマンだ追いぼれだって言い合ってたこれよりは安全になったというふうに思いますけどね。しかしこの今の核兵器というものがあろうがなかろうがですよ、世界中に原子力発電所が存在していて、それがぶっ飛んだら人類が壊滅してしまうという現実というのは変わってないわけですよね。核兵器でなくても通常兵器でも原子力発電所をぶっ飛ばすだけの爆弾、一箇所の原子力発電所にポカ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 ぶち込んでぶっ飛んでいけば、もう人類がですよ、一箇所か二箇所の原発で十分じゃないのかな、人類が地球上に存在しえなくなるような状況というのは簡単に作り出されるという現実、これをみんなが目を背けてなぜか議論しないという状況はずっと続いているわけですよね。で私の友達の誰かは原発は爆弾を落としても壊れないというバカなことを言ってたけどね、 Z 戦闘機が強烈な爆弾積んで何機も飛んできて一つの原発にドカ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 爆弾を落として、それが原発は壊れません、放射能が漏れません、なんちゅうアホなことをね言うのがいっぱいいるっていう現実ね。これが私恐ろしいよね。世界中にそういうことを言うのは、原発は武力攻撃しても壊れない安全だなんちゅうのがいっぱいいて、そしてそういう人たちがいっぱいいて、そしてだから原発が武力攻撃されないことが社会的な議論にならない、マスコミもみんなで考えようということを言わない、政治家も
このままでもしどっかが原発を攻撃したら大変なことになるから、今すぐ何とか しなきゃいけないと思わない。一般民衆もそう思わない。そんなことは起きねえだろう。何の根拠もなく、一番あってはならないことから目をそらす。これを正常性バイアスというらしいですけどね。それがずっと続いてるわけですよ。まあそういう中でね、中距離核爆弾、核弾頭がどうだろうこうだろうって話っていうのは、私はあんまりピンとこないっていうか、中距離核兵器を開発したら一体どれほどなんか大きな影響があるのか、核兵器を何千発だか何万発だか持っていたのを1割減らしました、2割減らしました、半分に減らしました。それがどんだけ意味があるのか、意味があんまりあるように思えないやね。原発そんなにいっぱい爆、1000基も2000基も原発ぶっ飛ばさなくて、10基も原発を別に核兵器でなくていいですよ、通常兵器でぶっ飛ばせば人類が生存しえないんだから、そっちの方が重要であってね。ロシアがその中距離のね、 ICBM を持ってんだね。大陸間弾道弾は別に廃棄しましょうって話になってないんだよ。これが面白い話だね。もっと遠くまで飛んで、それこそ相手の原発を粉々にするだけの力をお互いに持ち続けていてですよ、中距離の射程が550キロまでの中距離のミサイルを、これんとか持たないって約束したのに、お前んとこ持ってるのはけしからんって、まあ持たないって約束したのに破ってるのはそれはけしからんでしょうけども、それがそんなに大きな問題と私は思えないんだけどね。ちゅうことですけどね。まあアメリカのトランプさんがロシアと仲良し小良しなのか、そうじゃないのか、向こうの大統領から応援されて自分が大統領になったのか、そうじゃないのか、ようわからんことが多すぎてね、判断できないですよね。これがほんまこう今ロシアに対して怒って、俺らも核兵器持つぞというふうに言って、それで、まあ、軍産複合体がまた原爆を作ることができればですよ、ミサイル作ることができれば儲かるに違いないわけで、そういうことのパフォーマンスの一つなのかね、かもしれないしね、なんだかようわからないニュースだということが結論ですな。
忘れてはいないか、忘れてはいないか、みんなは働く仲間だと誓った一人の首切りを許さないと叫んだ。忘れてはいないか、忘れてはいないか、忘れてはいないか、職場の戦いに孤立し疲れても人々の心を真実伝え抜く仲間がいることを忘れてはいないか、人々の心を真実伝え抜く仲間がいることを忘れてはいないか。ということで今日はこれぐらいにしておきます。